今日の夏の旅一日 PR 大使に任命いたします。どうぞよろしくお願いします。はい、さあ本田望結さんに手渡されました。さあそれでは今本田望結さんはお選びになった黄色を入れましたが、園部先生がお手本を見せてくださってますね。ちょっとやってみましょうか。お手本を見て、綺麗に広がりましたね。2人の染色技術と伝統の技を融合するなど、一つの様式にとらまれないものづくりが評価されまして、2006年京都市より園部先生は今日も名所に認定されています。はい、今真ん中で八つ橋もあって、本当に京都らしいお店だったり、美味しそうなお菓子だったりとか、そして高島屋さんのお着物、私も今日着させてもらっているんですけど、すごく綺麗です。ぜひ皆さん、来てください。遊びに来てください。よろしくお願いします。おおきに。